はい、こんにちは。けいこずまなおチャンネルです。今日ですね、一つね、もうこれ最近すごく、私のそのレッスンの後に、みんな結構皆さん共通してことがあるなと思ったので、とても大事なことだなと思ったのでですね、ぜひすごい大事な、一番大事な基礎の部分を今日は皆さん結構見逃してるんじゃないかというところを、一つご紹介したいと思います。顔というか何でもなんですけども、でも特に顔をやると分かりやすいんですけど、こうして何ですか、皆さんね、こう腰を動かそう、なるべく腰を大きくっていう風に思われてると思うんですけど、それを、やるときにね、皆さん基礎がねちゃんとこうセンターにないままに、体重をセンターにこうちゃんとグッと押さえてないまま、腰だけこうやって足だけ外側だけこうやって上げようとしてしまうんですよね。こういう感じの顔ね、こういう方がね、結構私の生徒さんでもちょっと見られたので、よく見られたのでね、このね、これって結局センターにちゃんとコア、普段のこの中心であるこの中心から動かしてないんですよね。このあくまでもセンターがちゃんと中心があった上で、こう腰をこう横にっていうよりも、本当にここにちゃんとお膝の上にちゃんとこうしっかりと乗ってあげて、しっかり下ろして、でこう膝をこう漕ぐ感じですよね。漕ぐ感じ、もうこれだけで初めはいいんですよね。これだけで。でこれを無理に横にしようって、そうですね、横にしよう、腰とここの膝を無視して横にってやると、体重がこう外側に行ってしまうんですよね。センターを抜きにして。だから顔もなんかこういう感じの顔になってしまって、外側に体重を中にないんですよね。中になくって、ポーンっていう、こうちょっとぴょんぴょんこう動くっていうんですかね、跳ねてるような顔になってしまうので、そうではなくって、まずね、本当に皆さん腰たくさん動かそうって思わないでいいので、まずはちゃんとセンターにしっかり落として、でこの中で初めはもう本当にここから中心からもう動かないぐらいで、その中でこう、何ですか、膝のこう上下運動、膝をこう漕ぐだけですね。漕ぐだけ、これだけで十分です。で、少しずつね、こうやってできる方はちょっとここにね、無理のないように、負荷をかけていくと、またその中でこうやっていくと、だんだんね、本当少しずつですねやっていくと、この普段に必要な筋肉、そしてここの、ヒップのね動く、必要な筋肉も、鍛えられてきますので、どうぞ皆さんこう無理に横にっていうのはまず置いといて、本当にね、お膝をこう漕ぐだけの、もう本当初めちっちゃくていいんです。このね、でここを動かさないで膝をこう動かしていく、ゆっくりこれだけでいいんです。初めそれでそのうちにしっかりとこの筋肉、このためをねするには、ためをやっていくには、やっぱりどうしてもここのね、ここなんていうんですかね、この膝の上のこのもも筋、ここをフラ筋って私たち言ってますけど、このフラ筋があるとやっぱりそれで腰の動きコントロールできるんですよね。ゆっくりとかね。ですので、そのためにはやっぱりここをしっかり鍛えていく。でここを上半身動かさないように、ね、こうぶれないでちゃんとセンターに中心をしっかりと置いといたまま膝を漕いでいく。これを忘れないようにしてください。これ一番大事ですね。分かっていただいたでしょうかね。ちょっとだけ
ご自身皆さんでね、ちょっと少し負荷を少しなんていうのかな、かけてあげると、ここの筋肉かっていうのがね、意識が分かりやすくなりますので、全然こう楽な状態でやっててもどこの筋肉使ってるか分かんないと思うんですけど、少しだけね、ちょっとここよりももう少し下に行ってみようかなっていう、ちょっときついかなっていうところまで下がってちょっとこう漕いであげると、ここきついってどこの筋肉使ってるかっていうのが分かると思うんですね。それも一つ参考程度に、参考程度にじゃなくて参考にして、練習していただければと思いました。では今日はここまでです。どうぞ皆さんまずこの中心をねぶれないで、ここをしっかりと持ったまま、腰というか足を漕いでいくってことをね参考にしてください。それではまた次回です。アフイホー。